こんにちは。よろしくね。それはそうよ。だってお母様の娘ですもの。お母様はものすごく親しみやすい人なの。考えてみて、あのお父様が懐いちゃうほどの人よ。家中の人たちも国のみんなも慕っているわ。私の理想、あんな人になるのが私の目標なの。じゃあね、また会いましょう。私の顔を見てもらえばいいわ。自分で言うのもなんだけど、とっても似てるから。似てるってんなら実の兄の吉本の方が似てるぜ。知らない奴が見たら絶対吉本の妹だって気づけねえ。吉本本人だって思っちまうだろうからよ。とにかくそのくらい瓜二つだ。お言葉ですがお父様、私と瓜二つです。おじさまとは馴染みやすい雰囲気だけ似ていますけど、お父さまと私、どっちの言うことが合っていると思う？姉上、熱くなってるところ悪いんだけど、会ったこともない母上の顔なんてわからないんじゃ。それもそうだ。それもそうね。様、まんじゅうが蒸し上がったばかりでさ、一つ持ってってくんなせ。ありがとう。いつも美味しくいただいてるわ。お商売今日も繁盛するといいわね。ありがとう。そう言われると嬉しい。国のみんなは家族みたいなものなの。私が慕われてるわけじゃないのよ。お父様がいて、お母様がいて、北条の祭り事があって、皆が安心して暮らせる生活があるからこそ、皆がこうやって明るく挨拶してくれるのよ。だから皆の生活を、今を守れる力が欲しくて。で、武者修行のため一緒に旅をさせてほしいの。今日は弟たちにあなたのことを紹介したくて、それで呼んだの。我ら姉上の弟衆、その代表として北条氏輝がご挨拶申し上げる。こちら姉上の彼さん。姉上に彼氏などおらぬ。これであなたも北条の家族。こっちへ来て、お母様も会いたがってるわ。